めっちゃ美味しそう。おはようございます。今日はこれから渓流釣りします。キャンプしたいので絶対釣りたいです。頑張ります。曇り予報だったんですけどめっちゃいい天気。渓流釣りちゃんとやるの初めてだから釣れるかわかんないけど頑張る。釣りたい。行ってきます。ちょっとビビって最初餌釣りからルアー持ってきたけどちょっと餌釣りからやります。渓流釣り難しい。必要なかったかな。絡まえちゃうな。ニジマスだった。ポンコツすぎた。今どうしたらよかったの？そのまま開けちゃった方がよかったのかな。わかんないよ。正しい。魚いるじゃん。いないかと思った。幸先いいじゃない。あ、いいのかな。ちゃんと集中しよう。やばい。楽しい。でも最近釣り行っても全然釣れなくて、海釣りもバス釣りも坊主ばっかで久しぶりにブルブル。よし頑張るよ。釣れなくても楽しい。ちょっと移動ちょっと移動してきました。釣れるかな。
本日の結果4匹。やったー。さばいていきます。さばけるかな。川魚って鱗あんの？ちょっと包丁さばきがねやばいのは気にしないでください。お尻に入れる。入らない。どうやってやんの？助けて。おおおお。こんな感じ？じゃじゃーん。美味しく食べてね。岩菜？ヤマメ？これヤマメ？これさ、プチプチあるよ。これなんだろうね。なんかちょっと最後の1個上手くなった気がする。最初1回バラしてから全然当たりなくて、2時間ぐらい当たりなくて、もう終わったかと思った。ほんと釣れてよかった。1回バラして、もう1回バラして、センスなさポンコツすぎて、2時間ぐらいしてからやっと釣れたかな。これをこれから調理していきます。美味しそう、楽しみ。わーい。テント立てます。これすごい好きなんだよね。見てよ。めっちゃうまい。よっこら。じゃーん。完成。いいんじゃない？見て、でかいのいっぱい見つけた。でかい木。超楽しみ。全部消し済みにしてやるよ。オッケー。あー、疲れた。もう明け方ぐらいまで雨が降ってたらしくて、木が濡れてるんですけど、乾かしはいけるかな。ここはね、直火 OK なとこだから、至るところに誰かが、その前の人がやった土台があるから集めやすい。はい。なんでいいかな。刃物持つとちょっとテンション上がるよね。何から行こうかな。魚を焼こう。疲れた。今日はちょっとチートを使います。ちょっとはい。着いた。無事に着きました。イエーイ。一回飲もう。ビール大好き。乾杯。今日初めてのアルコール染み渡る。うまい。みんなビール好き？キャンプで飲むビール最高。どうやって刺すんだこれ。力入れるか？違うか？こうか。ああ、やばい、ボロボロになっちゃった。短めすぎるか？まあいっか。食べ時
先がわからない。2杯目のビールうまい。じゃーん。これもうできたんじゃない？いけるかな私が釣った魚の味がする川の魚の味がするホクホクしてて美味しい。お酒飲みたい。ベーコンとたくあんかぶりつきたい。うまっ。これカマンベールチーズ大好きだから絶対いつもキャンプにはチーズは持ってきます。うわめっちゃくっつく。どうやって切ったらいいんだこれはこれはやばい。めっちゃ溶けてる。オッケー終了。スモークキーこんな感じ。ご飯とベーコンとカマンベールチーズとウインナー良さそうじゃない？ワクワクする。美味しくなれ。めっちゃ煙出てきたすごいいい匂い。待ってる時間も楽しいよワクワクする。すごい。じゃじゃーん。すごい色変わってる。ベーコンがてかチーズがとんでもねえことになってる。美味しそう。全部一つになってるブリベーコン色よ。ウインナーはあんまダメ変わってない。クワもちょっと表面がうっすら色ついてるぐらい。美味しそう。とろける。外すごい香ばしくて中トロトロ。美味しい。こんな色変わってないんだけど、あんま変わんないかも。もっといっぱい薄く切って下に置いた方がいいのかな。うっすらスモークの味。ベーコンめっちゃ色がすごい綺麗。ちゃんとスモークできてる。美味しい。幸せ。成功だね。美味しい。
楽しくキャンプできました。魚も釣れたし、焼いて食べたり燻製にしたり、初めてのスモークすごい楽しかったし美味しかった。このキャンプ場直火でできるのが一番すごい楽しいまた来ます。楽しかった。ありがとうございました。撤収